世の中には法で裁かれへん罪人が5万とおる。証拠が一個もなくて世界中のそんな奴らを。なんで殴り合っとるん。この闘技場で1年間叩こうと。ルールは一切無用や。卑怯な手使おうがあえて殺すけど、どんな奴でも毎日戦わす。罪人同士で死刑を執行させようと。罪の償いと。ほな、この観客はない。命かけた本物の殴り合いや。何が罪の償い。めったなこと言うもんやあらへん。で、俺実はここんとこ罪人の顔ぶれが変わり映えせんでな、勝負がマンネリ化しとる。いやー、お前さんが試合盛り上げてくれたら。俺に出場せよ。何も1年間戦い言うんやない。ほんの3人。あんたみたいなクソな。せやけどこの胸。そんかわり3人勝ち抜いたら。ほんならお前がリングに上がるよう手続きしてきたる。準備。ああ。そう簡単に行く。さあ、それでは次の対戦を発表いたしましょう。皆さんおなじみ、死体を跡形もなく食べて証拠を消した連続殺人鬼、ジンジャーチャップマン。ジンジャーチャップマン。対する挑戦者は、本日サンズの川底に落とされてきたばかりの新生。罪状は謎に包まれた赤眼の男、マジマーゴロー versus ゴロー、マジマー。さあ、時間無制限、ルールなし、レディー。
突然現れた赤眼の罪人真島五郎がデビュー戦でまさかの大勝利だ。これは次の試合にも期待がかかります。それでは早速参りましょう。次に登場するのはこの男、患者を自然死に見せかけ殺していった快楽殺人医、ザッツヒーリーヒット真島五郎、果たして2連勝なるか。さあ時間無制限ルールなし、レディーファイト。展開に会場は興奮のるつぼと化しています。しかし謎のルーキーの快進撃も残念ながらここまでかもしれません。そう、次の試合ではついにあの男が登場です。リング上の撲殺数世界一、法では裁けない悪魔の拳、デッドバンチャー。さあサンズの川を渡ることになるのは一体どちらだ。時間無制限ルールなし、 It's showtime。 Let's go!
Congratulations! Gurr!